こんにちは、切り絵作家コージーです。今回はリスの切り絵の作り方を解説いたします。チャンネル登録よろしくお願いします。
今回はリスの切り絵の作り方を解説いたしました。それでは次回またお会いしましょう。チャンネル登録よろしくお願いします。